これはなかなかに面白い戦いだ。なるほど、わらわはかつてのバトラの立場で戦っているというわけか。ベアト、かつてのそなたを無能と蔑んだわらわだ。この程度まだまだ答えぬぞ。ゴーダと熊沢を疑うことはもう不可能だわ。これ以上論点にしても勝てない。だな、別のアプローチに切り替えよう。順当に行くなら次は南条でしょう。彼もまたゲストハウスにいた人物です。南条は確かラウンジでエリカと一緒だったわ。しかしその前後の時間帯が空白になるはず。そうだな、そこをつく。南条、そなたは確かエリカとゴーダと一緒にゲストハウス1階のラウンジでくつろいでいたのだったな。はい、私はエリカさんとずっとご一緒でした。ラウンジで過ごした時間は午前1時から午前3時までです。そうです、午前1時から午前3時までの間、私と南條先生、ゴーダさんの3人はラウンジでくつろいでいました。我が主、復唱要求です。応じるの？午前1時から午前3時までエリカ、南條、ゴーダの3人はゲストハウス1階のラウンジで過ごした。ならば、ラウンジで過ごした時間帯の前後はアリバイがないはず。南條にも犯行は可能であるぞ。そうね、南條がラウンジでエリカと一緒に1時から3時までいたことは分かったけど、それ以前とそれ以後はどうなのかしらね。どう、エリカ。はい、まず午前1時以前のアリバイ、これは全く問題ありません。私が24時までいとこ部屋でトランプで一緒に遊んでおり、それからラウンジに降りて、そこで南條先生とお会いしたからです。そうでしたな、24時に降りてきたエリカさんとお会いして少しお話をしていましたら、かなりのミステリー通だと分かりまして、すっかり意気投合してしまい、私、碑文の謎解きで書庫に入った時、海外の名作ミステリーの原書が多数保管されているのを見ていました。ですので、それらを手に取りながらぜひ議論がしたくなりまして、私たちは書庫に移り、ずっとおしゃべりをしていました。ラウンジに場所を移すまでずっとです。なるほど、つまり24時から就寝する午前3時までの間、ずっと南條と一緒だったわけね。なら南條のアリバイは一番盤石ということになるわ。はい、そういうことになります。我が主、復唱要求です。応じるわ。24時以降エリカは午前3時までずっと南條と一緒にいたの？その後、私たちは午前1時に書庫から廊下へ出ます。すると偶然お戻りになられたローザさんと鉢合わせになりました。
そして私が郷田さんにそれを教えました。客人を出迎えるのは使用人の役目だろうと思いまして。続きまして午前3時以降、お開きになった後の南條先生のアリバイです。午前3時にバトラさんがお戻りになり、ラウンジは解散。私と南條先生、バトラさんの3人は2階へ上がりました。そして南條先生はお休みに。その際もちろん先生のお部屋の扉にも封印をさせていただきました。あとは事件発覚まで同じです。私はバトラさんの悲鳴と同時に部屋を飛び出し、南條先生の部屋の扉に封印がされていることを確認しました。よって南條先生のアリバイは午前1時以前、午前3時以降ともに完璧なのです。らしいわエリカ、あなたの封印も赤き真実も完璧よ。南條は午前3時までエリカと一緒にいたというアリバイがある。そして午前3時から朝まで自室を出ていない。これでゲストハウスの容疑者全員のアリバイ証明を終えました。問題はありませんね。も、問題はあるぞ。それはだな、そのするわ。私は何も問題を感じない。極めてポップでキュートでパーフェクトだわ。これでゲストハウスの人間全員のアリバイは証明された。待ちなエリカ、俺を抜く気か。後ろ宮バトラにだって犯行のチャンスはあるはず。何しろ犠牲者たちと同じ部屋で一夜を共にしたんだぞ。その俺を差し置いて議論を先になんか進ませねえ。バトラ様の発言権はまだ認められておりません。ご注意を。はあ、分かっておるぞバトラ。そしてすまぬ、許せ。エリカ、まだバトラのアリバイを示していないぞ。バトラは犠牲者たちと枕を並べて眠った男、誰よりも一番に疑わなければならぬのではないのか。その言う通りだわ。ダメじゃないよね、バトラを飛ばしちゃ。これは失礼しました。すっかり失念しておりました。そなたは午前3時に帰ってきたバトラと共に2階へ上がる。そしてそなたも自室に戻って眠ったはずだ。24時にいとこ部屋を訪れたかもしれぬが、午前3時以降には訪れておらぬはず。まさかその後バトラのベッドに潜り込みに行ったとでも言うのか。一晩中バトラの寝顔を見て
いとこ部屋でのアリバイを確認していたとまで言うなら認めてやってもいいがな。ええ、一晩中寝息を聞いていましたが何か？なんだと？私、古田エリカはバトラさんが午前3時にいとこ部屋にお戻りになり、すぐにそのままベッドに潜り込み、すぐに就寝してしまったことを証明できます。そして起床され、部屋の惨状に気づき悲鳴を上げるまで部屋で何も起こらなかったことまでも証明できます。ですのでご安心を、バトラさんは犯人ではありません。殺人現場にそうとは知らずに入り、朝まで寝てしまったただの愉快な第一発見者です。バカな、お得意の封印でもそれを証明することは不可能なはず。どうしてそれがそなたに証明できるというのか。ふざけるな。あの時俺は自分だけ部屋に入ったんです。エリカだって自分の部屋へ戻ったはずだ。どうしてそんな、さも見ていたかのように断言できるんだ。見たとは言っていません。エリカさんに割り当てられた部屋はどこですか。エリカ、教えてちょうだい。どうしてあなたはバトラのことがそこまで証明できるの。さすがに、それでこそ探偵だわ。私の部屋はいとこ部屋の隣です。薄い壁が一枚あるだけです。まさかそなたは壁に耳をつけ、いとこ部屋の様子を伺っていたというのか。はい、私の耳は完璧です。バトラさんが入室後、直ちに私は部屋の壁に耳をつけ、何か異常が起こらないか監視していました。あんた、バトラが悲鳴を上げる朝まで何も起こらなかったと証明できると言ったわね。まさかあんた。はい、朝まで一睡もせずに壁に耳をつけ監視をしておりました。ゲームの進行上から、当主の指輪を受け継いだバトラがキーマンになるのは読めていた。私はてっきりバトラが第一の番の犠牲者だと思ってたわね。はい、ですから我が主の追いつけ通り、朝まで一睡もせずに壁に耳をつけ、異常が起こらないか監視をしておりました。エリカの記憶力は写真並み、そして聴力は録音機並み。エリカの耳をごまかしてジョージたちを殺し、首に傷を刻むなど不可能なことよ。権限で認められた能力ね。認めざるを得ない。赤で認定するわ。後ろ宮バトラは午前3時にいとこ部屋に戻り、そのまま就寝した。そして事件発覚まで部屋では一切不審なことはなかった。つまりバトラには殺人も死体を傷つけることも不可能だったということ。
相当痛いわね。エリカは24時以降はずっとゲストハウスにいます。つまり屋敷にいた人物のアリバイを証明することが難しいはずだった。エヴァたちの動向についてのアリバイ証明は困難を極めたはず。それが逆に簡単に彼らが24時から午前3時までの間ゲストハウスに訪れなかったことを証明するだけでアリバイが可能になってしまった。とにかく午前3時以前で殺人が可能だと構築するしかあるまい。そしてそれを屋敷の誰かで実行可能だと証明しなくてはならぬ。そいつはなかなか難しい話だな。エリカは午前3時までラウンジに行った。そして2階へはそこを通らずには至れない。つまり事実上ゲストハウス2階の管理人のような状態になってるわけだ。月並みですが、エリカに知られずに2階へ上がることができれば犯行は誰にでも可能だと証明できるでしょう。人間その気になりゃ2階の窓までよじ登ることもできるかもしれねえぞ。バトラ、南條、ゴーダ、熊沢、ゲストハウスの全ての人物に犯行が不可能であることは分かった。しかし屋敷の人間はどうか。すでにお話ししておりますし、我が主が赤き真実でも宣言済みです。私はゲストハウス1階のラウンジにいました。そして2階へ至るにはラウンジを通らなければなりません。つまり私の目に触れずに2階へ至ることは不可能だということです。それが不可能ではなかったら、例えばゲストハウスの外壁にはしごを立てかけ2階の窓より侵入したとか、ラウンジを通らずに2階へ至る方法は存在するはず。これならばそなたの目に触れずに犯行現場へ至ることは可能だ。当然そう切り返されることは想定済みです。私のラウンジでの見張りが無意味であったことにされてはたまりませんから、そこでまずは私の見張りが完璧であったことを証明しなくてはなりません。まずゲストハウスの構造上、ラウンジにいた私の目に触れることなく2階へ至ることは不可能です。死角も遮蔽物も一切なく、どのような物理的心理的死角も存在しません。我が主、復唱要求します。ゲストハウス2階へはラウンジにいた人物に知られずに至ることは不可能。もちろんこれは内部から2階へ至る話だけれど。グッドです、我が主。さて次はベアトリーチェ教のご考説の外部から至る方法です。これには正直困りました。登れそうな木もありますし、はしごを使う手もあるでしょ。雨どいをよじの